安心したよ。遠坂みたくセイバーが望みは世界征服なんて言い出したらどうしようかと思った。リンが聞いたら怒りますよ。彼女は聖杯を手に入れても世を混乱に陥れるようなことはしないでしょう。そうか？あの独裁者っぷりを見てるとあいつにだけは聖杯を渡しちゃいかんと思うぞ。今の空腹のようです。鍛錬に夢中で気がつきませんでした。もう昼飯だもんな。俺ちょっと買い出しに行ってくる。